タイトルはレイン。制作者は同じく宇和津光平。雨の日の沈んだ気持ちと雨上がりの晴れた日を花火で表現しました。光と音と色鮮やかな花火を楽しんでください。タイトルはハロー。制作者は吉川大輝28歳、花火師歴8年。日の出前のうっすら赤べ空、白明から日が昇り、青空が広がる、そんな一日の始まりの空を思い制作しました。楽しんで見てもらえたらと思います。それではどうぞ。
タイトルは風の戯れ。制作花火師は同じく島の東北。風が語りかけ、水面のさざ波が走り、木々はささやき合い、花は軽やかに踊り、風が紡ぐ爽やかな情景を表現します。それではどうぞ。
はジュピター歳星の歌声。制作花火師は同じく今野高則。この地球から遠く離れた惑星、私たちの手が届くことのないあの星には一体どんな世界でどんな物語があるのだろう。目を閉じて耳を澄ませばあの星の声がきっと聞こえてくるはず。それではどうぞ。タイトルは波の記憶。制作花火師同じく野崎真嗣。今回の作品は悲しく切ない過去、乗り越えようと奮闘する現在、その先にある未来の三部構成で組み上げました。先行きの見えない中、不安を抱えている方、かすかな希望をつかもうと頑張っている方、果てしなき道のりに心が折れてしまいそうになっている方、そんな方々の後押しになるような花火になることを願って作成しました。それではどうぞ。
イトルは平和願いて花は咲く。制作花火師同じく長里睦。世界が平和になることを願って制作しました。この思いが届くように工夫を凝らしたつもりです。ネタバレになるので詳しくは言えませんが、花火が終わった時に同じ気持ちになってもらえたら嬉しいです。それではどうぞ。タイトルは星めぐりのうた。制作花火師は松井桃子34歳、花火師歴6年。遠く遠く宇宙の彼方、たどり着く星光、巡りゆく季節の中、今宵ロバナと歌い。それではどうぞ。
タイトルはネバーセイグッバイ。制作花火師青木大輔30歳、花火師歴10年。音楽とシンクロした多彩な演出とスピード感あふれる展開をお楽しみください。それではどうぞ。